今の白い馬とはイエス・キリストのことを表していると、はい、言われております。新約聖書の一番最初、黙示録の6章に出ております、ね、勝利から勝利へ進んでいくと夢を持っているということで、はい、いろんな解釈考え方もありますけれども、今は、はい、これはイエス様であるというふうに皆さんに伝えております。これから起こることですね、はい、7年間の、はい、患難時代というのを神様はイスラエルのために設けている。旧約聖書のダニエル書を見ると、うん、イスラエルの町のために神は70週を定めておる。70週、1週、はい、7日ですけれども、1日を1年として、はい、70週でなので490年、はい、いつからか、はいはい、それは、はい、旧約聖書のこのダニエルが、はい、語った時からということ、イスラエルを再建しなさいという言葉が言われたその時からということで、これは B.C. 445年あたりのその年になろうかと思います。はい、今までにすでに、はい、70州のうちにの69州は終わってしまったんです。69週には何が終わったかというと、はい、イエス様が十字架につけられることは、はい、69週に終わったと。ご存知の2000年前のそれは出来事ですけれども、はい、残るところ1週があるんですね、うん、はい、イスラエルの国は紀元70年にローマによって滅ぼされました、はい、それで世界にちりぢりバラバラになって国がなくなってしまいましたけれども、1948年、昭和23年に、まあ、2000年近くですね、正式には1800何十年ですけれども、はい、イスラエルは独立したわけです。再建したんです、うん、なくなった国ができるという、まあ、20世紀の奇跡中の奇跡ですよね、はい、それが起こったんです、うん、はい、そして、はい、まだ、はい、7年、一周、最後の一周は残っている。一周のスタート、はい、それは、はい、今私が言った黙示録のこの6章からスタートするわけですね。封印の幻、いろんなものをしまって袋に入れるとか、はい、タンスにしまうとか、いろんなものに入れた時封印をするわけですね。誰も、ね、開けてはいけないという封印をする。神様がご自分の計画を、はい、私たちに説明するのに封印の幻っていうのがあるんですね、はい、これが第一の7年間における第一の幻。第二は、はい、ラッパの幻っていうのがまたこれ出てくる。7つ、はい、その封印が解かれたり、はい、7回ラッパが吹かれたりするんですけど、3番目は8器ですね。8の幻というのが起こる。この封印とラッパと、はい、そして8の3つの幻がこの7年の間に起こっていく。基本的にはこの封印の幻が一番の土台になっておるんですけれども、はい、その、はい、7年間のスタート、うん、特にこの前半の 3.5、 7年の半分ですね、 3.5 年の中で、はい、この勝利から勝利へというキリスト様の偉大な技が起こっていく、うん、何かというならば、それは、はい、世界の人々、はい、日本の人々が、はい、イエス様に立ち返る、神様に立ち返る、暗闇から光に、悪魔の支配から神に立ち返る、イエス様を信ずる信仰によって神様の国を相続する、ね、そのような、はい、相続人になるということが、はい、言われております。使徒行伝の、はい、26章ですか、読んでいただくとそこに出てくるんですけれども、はい、ということで白馬、白
白い馬、赤い馬、黒い馬、青い馬、馬が何種類も出てくるんですね、はいはい、その最初の、はい、白い馬がイエス様だ、うん、ある人は2番目の赤い馬は共産主義だという人もいるんです。3番目の黒い馬は大飢饉だという人がいる。それで青い馬は何か、うん、ある人はこれはイスラムだという人です。そしてその次に出てくるのは、はい、殉教者たちが、はい、早く神様にこの悪者たちを滅ぼす、神様の裁きをしてくださいということが言われるんです。そして、はい、人々が神の裁きの前で、はい、太陽が、うん、真っ黒ですかね、うん、月が地のように真っ赤になるんです、うん、天変地異が起こるわけ、うん、そして、はい、人々は神のこの裁きを恐れて、ね、岩の中に、ね、岩の穴の中に隠れたい、隠してください、岩で覆ってくださいというようなことを叫び始めるんですが、うん、まあ、これは、うん、マタイ伝でいうと24章に世の終わり、イエス様あなたが再び来られる時の印が何かあるんですかというイエス様の弟子たちの質問に対して答えがある、うん、ね、偽キリストが現れるとか、はい、そして大飢饉が起こるとか、ね、民族間の争いが起こるとか、はい、いろんなことが起こり、そして人々の愛が冷たくなるとも言われておる。それで全世界に神様の福音が述べ伝えられて、そして終わりの時がやってくる、その数が満ちた時に、はい、ということで、はい、今のちょっと白馬の説明をさせていただきましたが、今年はこの聖戦の教会グループができて50年目の年なんだ、50年目の、私もここに使わされて、はい、最初の時から新学生から、献身して牧師になりましたので、同じ50年目の年を迎えている。今日はまあこの呪いという題で、ね、神様の、はい、祝福、魂の祝福、そして実際的な祝福、それで肉体の健康の祝福、その三拍子の祝福についてずっとこの年、新年からお話をしてきたんです。第一、第二、ね、魂の祝福、そして実際的な、まあ、物質的なというか祝福、そして最後に今の健康、癒しの祝福、うん、そこに入っているんですね、うん、なぜ病気というのは起こってきたかということをお話しているんです。病気の原因は何であるか、うん、病の原因は何であるか、はい、いつからそれが起こっているか、はい、エデンの園で神様がアダムさん、エバさんにこの園の全ての木を実を食べてもいいと、しかしこの中央にある善と悪を知る知識の木の実を取って食べてはいけない、それを食べた時から死にますよ、必ず死にますよと言ったんだ、はい、その警告にもかかわらずアダムさん、エバさん、この夫婦は、ね、女性の方から悪魔に誘惑されて、うん、食べちゃった、うん、あなた方本当にこの園の木の実全部食べちゃいけないと本当に神は言ったんですかという、こういう誘惑の仕方をした悪魔は、うん、全然そんなこと言ってないの、うん、いや食べていいんですよ、うん、だけどこの中央の地域の木の実を食べちゃいけない、食べると死にますよと言いましたと、エヴァさんは、まあ、言うなら正しい答えを、うん、返した、うん、食べると死ぬよと言った。それに対してサタン、蛇が、うん、いや決して死にませんとまた嘘を言った、うん、あなた方は賢くなるんだということを言った、うん、素晴らしい好みなんだということを言った、うん、エヴァさんは、はい、賢くなりたいと思ったんでしょう、食べた、取って食べた、
そして旦那さんアダムさんにも与えたの、うん、与えた途端に彼ら何か、うん、自分が裸であるということを意識したの、気づいたの、恥ずかしくなった、恥の、はい、意識が人間に起こった。それで神様のことを思い出して、はい、いけないよ、死ぬよ、必ずと言われたのですから、はい、おっかなくなって、はい、エデンのその木の陰に隠れたということ、うん、どうしたんですか、うん、はい、あなたがいけないと言われた木を食べてしまったので、はい、私たちは恐れてここにいるんです、うん、そしてイチジクの木の葉をね、取って、そして自分たちの腰を覆いを隠したということを言った、うん、どうして食べたんだ、うん、蛇が私を惑わしたんですとエヴァさんが、奥さんが言った、はい、ですから私は食べちゃったんだ、あの蛇がいけないんですとこう言った。蛇に責任をなすりつけた悪魔、うん、アダムさんにも聞いたの、どうしてあなた食べたの、うん、この女がっつって、ね、奥さんのこと、この女が私に食べさせて、ね、食べるように言ったので私も食べちゃったんだっつってですね、今度は旦那さんの方は、はい、奥さんに責任をなすりつけた、うん、それで神様は、うん、お前はこういうことをしたからには、ね、呪われたものとなって一生涯、ね、血を払わって歩くようになるんだと言って神の裁きを受けたというのが、はい、神様の、はい、人類に対するこの裁き、うん、はい、善悪の知識の木を食べた時から何が起こるか、死が起こり、うん、そして、はい、もちろんその中から病が起こるわけです。死ぬわけです。必ず死ぬと言われたので死んだん、死んだは死んだんですけど、まだ二人は生きてたん。アダムさん、旦那さんに至ってはそれから930年も生きてた肉体がね、うん、だけど霊、魂は、はい、神様との関係をぷっつり切れてしまった、ね、信仰の関係、信頼関係はぷっつり切れてしまった、うん、ですからそれを死という、はい、人間が、私たちが肉体死ぬ時はどうなるか、うん、具体的には私たちのうちにいる霊が外に出て行った時に死というものが、肉体の死がやってくる、うん、ですけれどもアダムさんの場合はまだまだ、ね、一番最初の人類でしたから、ね、魂は死んだとしても、はい、肉体は930年も生きてったらすごいわけですね、うん、はい、ということで、はい、今日は呪い、うん、今お話してわかるんですけども、はい、人間の世界に病が入ってきた、はいはい、その、はい、3つの病の3つの原因は何かというと、この間もお話したんですけれども、はい、人間に病をもたらす3大勢力力はサタン、悪魔と犯罪、罪と、そして呪いですよということを、うん、チョ・ヨンギ氏は韓国の有料教会の牧師さんはそういう解説をしておってくださる。サタンと罪と呪い、はい、サタンは、はい、言うならばどういう存在かというと、はい、死の力を持つもの、死の力を持つもの。サタンって一体誰かということになるんですけど、これは神様が作った天使の最も素晴らしい、はい、天使が堕落したんだ。堕落って何かというと、私も神のようになりたい、支配者になりたいとこう思った、うん、そして天の神様の共にいるその場所から、ね、追い出された、地上に追い出された、落とされた。それがサタンですね。ですから人間に病をもたらす三大勢力はサタンが一番のもとなの。死の力を持つものなの。死の力なの。肉体もそうですし、はい、魂ですよね、まずはね、うん、はい、
魂を神様から離れさせるその力を持つもの、そして病を与え、罪の結果として病を与え、はい、まあ、死が最初ですけど、死と、うん、そして病と、うん、はい、呪いということに、まあ、なるんですよ。ということで今日は呪いというところに入ります。